君は魅力的だからさ。あらあら、もう戦闘態勢なのね。でもね、アギョ。なあ、私を女として気を使ってくれたでしょ。まあな、怪我人でもある。少し嬉しかったのよ。これでもね。変わってるな。あなたほどじゃないけどね。姫、何？なんで公安第四課は時代錯誤な装束姿なんだよ。それはね、マスターがもともとその末裔だから。マスター？公安第四課を作った人。どうするの？女王の望むままに。アウトフィットの目的はもしかしたらあなたかもしれなくて。どういうことだ？私が言えるのはヒントだけ。あとはあなたの行動次第。どうするの？あの連中は俺に邪魔をされた報復をまず第一に考えるはず。いや、報復というよりは名誉挽回か。それで？幸か不幸か、それが俺と奴らの接点さ。仲間というわけじゃないが、死んだクラス B の弔いをさせてもらう。また会いましょう。ごめんだね。あんたらには二度と会いたくないもんだがな。おそらくあの連中は伏姫と同様、俺を必死に捜索しているはず。夜中にふらふらと歩いたら飛んで火にいるなんとやらだ。逆にそれが唯一の接点というわけさ。どうやらお客さんが来たようだぜ。待ちわびたぞ。お前いつもその姿でうろついてるのか。山田コロ、貴様を殺せとこの手がうずく。山田ゴロ？誰それ？何をよ。ちょうどよかった、俺の方もお前を探していたのさ。バカめ、帰り討ちにしてくれるわ。帰り討ちにされる前に一つ聞きたい。最後の頼みさ。ビビったが。探偵が一人いた。綾木哲夫。やつはなぜアウトフィットに協力した？金がいるんだとよ。汚れても金は金だって。違いない。死ねえ山田五郎。緊張感のないやつめ。万事うまくいったな、姫。そう見えるわね。阿行相馬にあえて情報を開示し、問題をアウトフィットと阿行自身の確執へと転換してしまった。これで我々も動きやすくなるというものだ。アイドラーの存在はとてもありがたいことね。報告書から公安の二文字を消去させれば済むこと。しかしあっさりこちらの提示した餌に食いついたな。アギオ相馬も大したことがない。
食いつきが良すぎじゃないかしら。つまり彼は気づいているわね、我々の誘いだということを。それを承知で受けたのよ。なぜだ。義理には意外に熱そうな男だから、いい男じゃない。なるほど、妙にとぼけた男だが、あるいはそうかもしれない。メイヤ計画をあの男がどこまで気づいているかしら。もう少し、あの男にはそれと分かっていても踊り続けてもらいたいものだな。そう、道の先が崖と分かっていても進まねばならない。いな、そういう状況を作り出せば進まざるを得ないのよ。どこまで進めるかな、阿行相馬。嘘です。嘘じゃない、デタラメです。デタラメじゃない。兄がアウトフィットに心を売っていたなんて。あくまで俺の推理だよ。証拠はないが間違いないだろう。でも相馬さんがそれを報告しなければ。俺の試験を報告書に付け加えるなってことか。書類を捏造しろとこういうわけかい。相馬さん、お願いです。綾に鉄道のことは諦めろ。なんで兄が無実だという証拠を探し出してくれなかったんです。真実は作られるもんじゃない。いつの世にもたった一つしかない。でも何か勘違いしてないか。俺は脚本家じゃない。事実を根掘り葉掘り引っこ抜いてくるだけの探偵さ。生命保険の調査は問題ないそうだ。1億円だ。君の兄さんの命の値段さ。大切に使うといい。命はお金じゃ買えません。今は違うのさ。金は金だ。どうだ、もう一度俺と愛し合うなら報告書類の捏造は考えてもいい。どうする。わかりました。どうすればいいんですの。何を。つくづく君は安い女だな。なんですって。報告はやめてやる。だが俺の隣に来る必要はない。もう君には飽きた。最低の男、やっぱり名前通りね。誤解していたわ。どうされたのですか、阿行様。何が。とても辛そうなお顔をなさっています。気のせいさ。俺は眠くなるとこういう顔になるんだ。気にしなくていい、いつものことさ。わかりました。何かございましたらお呼びください。今の俺はかなりみっともない顔をしているらしい。自分でもわかる。バカバカしいくらい情けない顔だ。綾に舞子とはこれっきりだろう。綾に哲夫が犯罪に関与していたのは俺の推理レベルではなく紛れもない真実だった。銀行通帳はゼロになり、代わりに借入証書がどっさりと出てきたからだ。口座にはある日を境に怪しげな有限会社から少なくない額の金が振り込まれ始める。アイドラーがクラス B に特別手当を出すほど気前が良くないのは周知の事実だから、これは何らかの報酬なのだ。だがこの証拠が日の目を見ることはない。俺が握りつぶした。彼女の兄が妹を思いながら言ったのは
想像に固くない。タイミングの良すぎる生命保険は、あるいは彼自身が己の運命を予測していた文字通りの保険かもしれなかった。圧倒的な実力の差を知りながらも鬼丸に拳銃を向け、結果刃に倒れた綾木哲夫は、妹に対する贖罪として自ら死を選んだのかもしれない。だがそれを舞子に伝えてどうなるというのか。俺が同情すれば、舞子はそれを愛情と認識し、何もかも投げ出して喜んで俺のもとへやってくるだろう。憎しみは人を支えるが、悲しみは人を弱くさせる。弱くなった彼女が頼る人間は他ならぬこの俺だ。だが彼女が依存し、己の人生の全てを与える対象として、俺は甚だ分不相応な存在だった。結果として舞子は兄を憐れみ、俺を憎み、それを糧に生きていく。だがそれでいい。俺なんかと関わり合っているとろくな目に遭わない。それは今回の事件で身に染みて分かったことだ。七海遥香にも悪いことをした。俺に関わったから悪運動を転げ落ちる寸前だった。もう会うことはあるまい。悪運は俺一人で引き受ければいい。俺一人なら生き延びてやるさ。そう、いつものことだ。遅ればせながらゴースト殺人事件の報告をしておこう。